はいどうもこんにちは、カジマックです。今日はね、この箱を開ける前にね、おやつを食べたいと思います。今日ね、急に休みになったんで髪の毛切りに行ってきたんですけども、その帰り道に前からね、ちょっと気になってたお店があったので、そこのね、おやつを買ってまいりました。今日ご紹介するのは六善さんのもちパイです。このお店できて結構古いんですけど、今回買うのが初めてなんです。でね、お店の見た目がフランチャイズ店っぽかったので、ちょっとね、どっちかというと敬遠してたんですね。でもね、ネットで調べてみると、地元でね、結構古くからやってるね、和菓子屋さんが出してる商品みたいなんです。で、その商品を六善さんっていうところが菓匠光月さんから直接仕入れて、テイクアウト専門のお店として出してるみたいですね。はい、それでは早速開けていきたいと思います。はい、今日ね、僕一人なんですけどね、なんか一つだけ買うのって気が引けたんでね、二つ買ってきました。はい、中身こんな感じです。これ僕ね、穴取ってたんですけどね、結構ね、手間暇かかってます。これね、パイ生地は144層手織りらしいです。で、生地の温度を芯まで一定にして薄く均一に伸ばすことで、焼くとしっかり膨らみサクッとした食感が生まれるそうです。で、中にはね、お餅とあんこが入ってるそうで、上に黒ごまを振りかけてさっくり焼き上げてる感じです。これ中のあんこもすごくこだわってるらしくて、北海道エリモ小豆を不純物の少ない白皿糖っていうもので毎日炊き上げして使用してるらしいです。これね、220円ね、ちょっと高いかなって僕思ったんですけども、内容を聞いてみるとね、逆に安く感じます。ちょっとね、散らかりそうなんですけども、割ってみたいと思います。はい、中身はこんな感じです。はい、それでは食べてみたいと思います。おいしい。これね、マジでめっちゃうまいっす。めっちゃうまいっす。めっちゃうまいっす。これね、言葉にすると矛盾するんですけど、しっかり程よい甘さで、で、これ焼きたて買ってきたんですけどね、今ちょっと冷めちゃってるんですね。それでもね、中のお餅がね、硬くなってないです。で、パイ生地だけでもね、香ばしくて美味しいんですけどね、この中のね、あんことお餅と一体になってね、これをね、一言で表すとすると、美味しい。ただ食べた後ね、結構散らかっちゃうので要注意です。すごくローカルな地域限定になっちゃうんでね、なかなかお目にかかる機会ないかもしれないですけどもね、これもしね、食べれるチャンスがあったらね、ぜひ食べた方がね、いいと思います。菓子工房六善さんのもちパイの紹介でした。またお会いしましょう。カジマックでした。